なんという禍々しき姿よ。これは闇竜のシャムダか。お前も随分強くなったな。よし、行くぞ。はぐれるなよ。行くぞ。魔物とは桁違いの力ですね。イガブレイク。ここまで追い詰められてしまったか。残されているのはもう城のみですわ。ここを突破されたら世界中が。本当に最後の砦というわけですね。来た、みんな作戦通りに行くぞ。行くわよ。スクルト、バイキルト、ヤミルシャムだ。覚悟しなさい。やこの光の腕輪は我らが代々守ってきたもの。とても強い力を秘めた特別な腕輪なのだ。だがお前が真の勇気に目覚めぬ限り、腕輪の力もまた目覚めることはない。真の勇気とは恐怖に立ち向かう強き心、そして己の身に変えても大切なものを守ろうとする優しき心。お前が真の勇気を持つ者ならば、
っと腕輪は応えてくれるだろう。パパ、僕、二人を守ったよ。ホミロ！光の腕輪、そうか、やっぱりホミロンの冠が。やった、やったよ。僕、真の勇気を出せたんだ。光の腕輪が答えてくれたんだよ。ホミロン、すごいわ。ホミロン、お前は本当にすごいやつでです。あれを、シャムダの体を覆う闇が腕輪の光で弱まっていますわ。倒すなら今だな。作戦は、もう必要ない。あとは立ち向かうだけだ。ホミロンに負けない勇気を持ってな。わかったわ。お前を倒して絶対に取り戻す。魔物と人が共に暮らすあの世界を。もう本当に強くなったな。守護者として誇りに思うぞ。さあ、このわしがついておる。持てる力をすべて発揮するのじゃ。いいわよ。はあ、伝説の闇竜シャムダと戦うだなんて、さすがに予想はしてなかったけど。最後からとことん付き合わせて、挑戦者としてじゃなく仲間として。戦国追ってきたらまさかこんなすごい相手と戦うことになるなんて。分かったわ。私ってとってもラッキーね。やっつけてお父様に自慢してやるわ。シャムダとの戦いに勝てばこの世界を破滅から救うことができるのですね。は私も姫様に。やはり私には。俺は大勢で群れるのは好きじゃない。だがたまにはこういうのも、仲間の絆っていうのも悪くないな。がぜん燃えてきたでガス。仲間のために一肌でも二肌でも脱ぐでガスよ。レディスったら大変なことに巻き込んでくれちゃって。でも感謝しなきゃね。この世界で最高の仲間と出会えちゃったわけだし。まさか絵本で見た闇の神様と戦うことになるなんて。ここで決めるわ。イガスラいつか私に子供が生まれたら話して聞かせてあげたいですよね。
これほどの力が。何かもう一押しあれば。皆さん、ご無事ですか？この通信、バトシエだわ。よかった、最終調整が間に合ったのね。これより我々も一緒に戦います。世界に平和を取り戻しましょう。私たちも応援してます。どうか闇竜を倒し世界を守ってください。我が一族も皆で祈りを捧げています。あなた方の勝利を願って。私も乗せてもらったわよ、この戦いの結末を見届けるために。聞こえましたか？他の町の方々も駆けつけています。ありがとう、みんな。頼もしい部下を持てたこと誇りに思うわ。それじゃ総員、砲撃準備。全弾惜しみなくぶっ放しなさい。はっ、お任せください。聞こえたな。分かった、みんなの声が。よし、最後の作戦を言うぞ。ここまで来たら俺たちが取るべき作戦はたった一つだ。いいか、よく聞けよ。え、まさかまた長いやつ。いや、今までで一番シンプルさ。全力で世界を守り抜け。以上だ。了解。闇竜が消えていくでガス。闇が光に変わっていく。
ジが正気を取り戻したんですわ。よかった、またみんなで仲良く暮らせるんだね。ホミロン、ありがとうみんなにもな。さあ、お祭りのやり直しだ。皆たくましいの。あれだけのことがあったというのに、この盛り上がりようじゃ。あんなことがあったからこそですわ。今回の一件では人も魔物も傷つき、悲しい思いをたくさんしましたもの。大変な苦難を乗り越えた喜びを皆で分かち合っているのでしょう。ん？あ、ねえ、見て。あれは、きっと私たちを迎えに来てくれたんだわ。元の世界へ送り届けるためにね。え、みんな帰っちゃうの？そんな、せめてお祭りが終わるまで待ってもらえないのかな。せっかくのお祭りだもの、私ももっと楽しんでいきたいわ。だけど、賑やかなのが終わった後だとお別れがもっと寂しくなっちゃいそうだから。そうですね、姫様のおっしゃる通り、我々はこの辺りでおいとますることにいたしましょう。分かっていたこととはいえ、いざさよならとなるとやっぱり寂しいでガス。やだ、行っちゃやだよ。やめてよ、私まで泣きそうになっちゃうじゃない。私たち強い絆で結ばれた仲間ですもの。本当はずっと一緒にいたい。でも元の世界にも私たちの帰りを待ってる大切な人がいる。だから戻らなくちゃ。そうよね、すごく寂しいけど、みんなには元の世界に帰るべき場所があるんだものね。ほらホミロン、あんまりみんなを困らせるなよ。やあね、湿っぽくなっちゃって。根性の別れってわけでもないんだし、もっと明るくさよならしましょうよ。別の世界に暮らしていても私たちこうして出会えたんだもの。きっとまた会えるわ。そうね、絶対また会いましょう。うん、約束よ。うん、また会うことがあればはっきりさせようぜ。俺の剣とお前の完璧な作戦、どっちが強いかってことをな。ああ、約束だ。
行っちゃった。これで全部終わったのね。いや、まだ終わりじゃない。みんなの力で闇竜は滅び、世界は平和を取り戻した。だが、いつまたヘルムードのような奴が現れないとも限らない。それに、俺たちがまだ見ぬ世界がいくつもあるんだ。この世界の外にどんな危険が潜んでいるのかわからない。つまりだ、俺たちはこれからも…また長いやつ？わかってるわよ。ん？守っていきましょう、私たちの世界を。ずっと一緒に。ああ